まずは地元酒田の安藤演歌店、10号玉、いわゆる一尺玉2発。タイトルはノスタルジックフラワーです。君の足に絡みつくのは何劣等感、それとも不調和な日々に芽生えた違和感。空虚な空、気がつけばほらうつむいて、一人ぼっちになってないつかの帰り道。特別なことではないさ、それぞれ悲しみを抱えてんだよ。自分次第で日々。安藤演歌店ノスタルジックフラワーでした。続いては長野県有限会社田舎港堀内演歌店、三重新白縫いです。痛みや優しさを知ってゆくんだよ。間違いなんてきっと何一つないんだよ。誰のせいでもないさ。人はみんな鏡だから勇気を出して意地の笑顔を超えて超えて超えて流した涙はいつしか一つの光に変わる。田舎港堀内演歌店、三重新白縫いでした。続いては長野県アルプス演歌工業株式会社、キラキラ新閃光グラデーション白点滅です。だけどもう振り返らなくていいんだよ。君だけの道、その足で歩いてゆくんだよ。遠回りしたっていいさ。時にはつまずくこともあるさ。でも答えはいつも君だけのものだから。届け届け届け暗闇の中で泣いてたんだね。アルプス演歌工業キラキラ新閃光グラデーション白点滅でした。続いては埼玉県根岸河口、上り銀龍八重新変化ボタンです。乾いた大地に湿るほこりまみれのブーツ、与えられてきた景色を取り戻すのさルーツ。吹き抜ける風の中を光と影を受け止めたなら行こう君と。根岸河口有限会社上り銀龍八重新変化ボタンでした。さて続いては昨年全国初の試みとして開催された二尺玉花火競技大会で見事準優勝に輝いた群馬県有限会社菊屋小畑花火店の二尺玉をご覧いただきます。モノクロームの花。一つの光に変わる。虹色の明日へ続く。雨上がりの空に
そっとかかる虹の橋、雨上がりの空にだいだいだいだだ大文字だだだだだだだ大文字ジョン・ダブルシーさんが作ったのは世の中を照らす大文字山の酒田の四季秋をご覧いただきました。まずは長野県株式会社紅屋青木煙火店紫遊青新菊崎紅香炉です。いつの間にか気づいたんだ愛にもし形があってそれがすでに私の胸にはまってたからきっとすぐと今日よりもっとあなたのことを知るたびにその形はもう紅屋青木煙火店紫遊青新菊崎紅香炉でした。
続いては新潟県阿部演歌工業株式会社上り極道三重新変化劇です。阿部演歌工業上り極道三重新変化劇でした。続いては秋田県響屋大曲演歌株式会社アメジストを散りばめたペンダントです。わあ、本当に夜空にペンダントが打ち上がりました。響屋大曲演歌株式会社アメジストを散りばめたペンダントでした。美しい円形か星の消え方が揃っているかなどさまざまな要素で審査された二尺玉競技大会。その大会で昨年見事優勝したのが新潟県新潟演歌工業株式会社でした。今日は一日も早い酒田の復興を祈願して二尺玉枯れ木に花を咲かせましょうを打ち上げます。酒田元気応援花火頑張ろう酒田、被災地への思いをみんなで形に。さあいよいよフィナーレです。夏の花火に比べればとても短い時間でしたが、大きな災害に見舞われた特別な年にこのままでは終われないぞと勇気を振り絞るきっかけとなれたなら嬉しいです。来年こそみんなで光り輝く満開の笑顔で花火を見ましょうね。
そのためにも引き続き被災地、被災された方々へのご支援と心の寄り添いをお願いします。酒田元気応援花火、頑張ろう酒田、フィナーレです。熱い涙や恋の叫びも輝ける日はどこへ消えたの。明日も果てなき道をさまようならこれ以上元には戻れない薄いせばありし日の己を愛するために思い出は美しくあるのさ。酒田元気応援花火、頑張ろう酒田、被災地への思いをみんなで形にはこれをもちまして終了です。たくさんの皆様のご協力をありがとうございました。